のメニューは、はい、本日は408本プラス、500メーターです。408本で、500は1本500は1本ですね。ちょっと500をじゃ切り替えて少し早い目のペースで、400はちょっとリカバリーが200のジョグなんで、まあ、若干変化層みたいな形だと思います。それを8本入ってるってことか。まあクスさんが10本なんで、ちょっと自分は同じメニュー、そうですね、そこの2本の差だけで、ちょっと自分はちょっと余裕を持ってやれないとなと思ってます。アテザーももうポイント連は、そうですね、合宿はラストかなと、ちょっといい形で終われるように頑張ります。お願いします。お願いします。お願いします。本日のメニューは、今日は800プラス400を3セット、はい、ラストポイント、そうですね、試合前ラスト追い込みです。この間の803本とはまた全然ちょっと違う、そうですね、と今回の800はちょっと800の方を抑えめでいって、400をと 1,2 本目はその3周目の400のイメージで、まあ、レースペースぐらいで、で3本目がラスト400切り替えてくるイメージの400で行くイメージでやります。風もないし絶好のコンディションなんで、調子はいい、調子はいい感じに上がってきました。バンドもまだ あれもら、本当にもらったの、それもらいました。ハードワークです。借りたんじゃなくて、はい、本当にもらったんだ。あげるって言われました、アブラハムに。昨日やったの、体感で腕立て入る、少し中で、あ、お願いします。1本目は俺大丈夫。はい。あれ、さあ、あれか。3本目だね。3本目だか。よし。行きます。4秒終わり。
63、4、4秒7。ナイス、ありがとうございました。やっぱり完璧だったんじゃないですか。いやちょっとサボったけど、風途中から強かったですね。意外にここがさ、タイム落ちるから、途中でバグって一回ゴーク立ちって感じ。まあ目的は、まあ溜めてる感じです、悪くはねえな。ベストも落ちてないし、ベスト早かったっすね。オッケー、オッケー。立ちました。あっち前半良かった、めちゃめちゃ。後半ちょっとあれやってて、歩き出してから若干力使っちゃったけど、まあまあまあ、意外とリズム作るの難しかった。こっちに一回振りそうだったけども、立ち直してた。慣れるとこういう練習は間の 2本くらいきつくなる。きついからね。うわ、やばいって思ったら元戻る。
5、6、7、8、9、40、42、40秒3。さあ、いい練習っす。いい練習っす。はい、よいしょ。はい。かなり設定変えてやりました。どれ変えたの？最長変化層800するって言ったんですけど、ちょっと強度高すぎということでイーブンにして、3セット目だけ800を500プラス300にして、300しっかり上げた後に残り400粘るイメージでいって、いい、だいぶ粘れてたね。そうですね、58でいけて、だいぶいい感じに。重い、しっかりしてる。え、これまあ前回よりちょっときつかったですけど、まあでもいい形で終われたんじゃないかな。いい感じに刺激入ったと思います。そんなでかいんですか？なんかちょっと前だったら多分きついじゃ済まなかったんで、全然できてないような状況だったんで、だいぶいいんじゃないですかね。そう、シーズンインしてから6月まで、いやいい流れってこれ。そうですね、もう絶対に間に合わないと思ってたんで、それに比べたらめちゃめちゃ良くなったんじゃないかな。むしろ去年よりは割といい感じでいけると思います。見た目はこれ一番好きなんだけど、800も出る、800も出ます。ちょっと去年は800予選落ちだったんで、800も決勝目指して、今年はちょっと4日目までしっかりいけるように頑張りたいですね。4本走る、はい、頑張ります。目標は、狙いは、まあ戦後はやっぱ優勝、800は決勝進出を目指してやりたいと思います。どうでした今日？いい感じに設定結構変えてやりました。変えたなりにちゃんとその変えた方に合わせられる。そうですね、そうです、なんかちょっと強度高いということで、なんか横田さんとも話してレース意識するためにこう変えた方がいいんじゃないみたいな感じで、ちょっと実践的に、うん、その中でしっかり動かせたので良かったかなと思います。どう、シーズンインして、そうですね、いい流れで来れた。前半シーズンちょっとうまくいかなくて試行錯誤してやってきたんですけど、なんかここ本当に2週間ぐらいでやっと上がってきた感じがあるって、日本選手権でいい感じで迎えられそうです。いい感じで迎えられる。あともう準備だけ。はい。楽しみにしてます。はい。頑張ります。目標は？目標はまずは 3番以内取って北連で標準切りを狙えるように頑張ります。シャス。はい。頑張って。頑張ります。今日集中してたアップから。そうですね。まあここの流れ、前回の切り替え、前の前回の YouTube でも上げてもらったやつで。流れを取り戻したので、これでまたちょっと前回とは違った有酸素系 の動き崩れないようにするような練習だったんですけど、まあ、その中でまた違った自信をつけれたかなって気はしてて、まあ、きついなと思ったんですけど、まあ、立沢がすごい気持ちよく走ってくれてたので、それに合わせながら淡々と詰めたっていうのは良かったですね。どういう自信になったの？あ、でもやっぱりこう前はなんだろうな、きつくなってきた時にやっぱり足でこうかいてしまったりとか、
そういったところが強かったんですけど、最近こう上半身しっかり強化してきて、で腕でこう、まあ、背中を使ったりしながらバランス崩さないように走れるようになったっていうのは、まあ、自信つけては来てたはずだったんですけど、ちょっと前半でうまくいかなかったので、まあ、ここに来てそれ再確認できたっていうのは僕の中では大きいかなと思うので、まあ、3勝とかも特にバランス大事な種目なので、上半身どんだけ使えるかっていうのを気にしていきたいので、そういった面ではすごいいい練習にはなりましたね。どう、シーズンインしてからここまで、まあ、今年はあれは初めて、なんだろう、こういう流れというか、いつもはシーズンインから結構強めに動かして、で日本選手権までタイムを狙って狙って狙ってっていう風にやってきたんですけど、今年はしっかりこれに向けて、日本選手権に向けて、まあ、4月5月で調子上げようっていう中で、まあ、ゴールデンウィークの3連戦で、ある程度自分の動きを確認できたっていうところから、ここを上り調子で来れるっていうのは近年あんまりなかったので、まあ、横ばいか、まあ、ちょっと下降気味かっていうので、試合に向けて準備してたっていうところから、今年はまあ本当に上り調子というか、まあ、ここに来て調子感覚が良くなってきたっていうのは、またこう新たな発見というか調整方法が見つかったかなと、まあ、11回目の日本選手権なのでまあなんか自己流のやり方をこう見つけられたのかなと思うんで、あとは結果出すだけですね。あと結果出すだけ、はい、出そう、結果です、やりたいっすね。なんかそこに関してはなんか出そうとか出なさそうとかじゃなくて、シンプルにやりたい気持ちが、やってやりたい気持ちがあるので、まずは日本選手権、まあ、僕のすごい大好きな場所なので、そこでしっかり自分っていうものを出して、あとはこう相手が強いのか僕が勝ってるのかっていうシンプルなことだと思うので、まずやれることやって準備して楽しもうかなと思います、はい、あと1週間そうですね、まあ、僕土曜日なのでもう1回、最後東京戻ってから1回刺激入れて、刺激入れレースっていう感じなんですけど、そうですね、あっという間ですね。去年すごい悔し涙を、なんかかっこ悪い姿を見せてしまった。去年何番だったんだっけ。去年6番です。6番か、はい。でまあ、前半からレースに積極的に参加できなくて、うん、まあ、不安がの見えてしまうレースをしちゃったので、まあ、結果6番っていう中で惜しかったようにも見えたかもしれないんですけど、まあ、レースといったところでは全く参加できなかったんで、うん、今年はしっかり、ね、はい、自分のレースっていうのをした上で勝負して結果を受け止めるというか、次につなげられるようにしたいですね。またアメリカ行きたいですね。単純にシンプルアメリカ行きたいです。僕が2年間練習して、いろんな友達だったりとかすごい好きな場所になったので、まあ、その舞台で試合を思いっきり走れるようにつなげていけるように頑張りたいですね。日の丸を背負ってアメリカへ行きましょう、はいはい、シャークスと社長としてちょっとかっこいい姿見せるように頑張ります。ありがとうございました。お疲れ。ありがとうございました。お二方、今年の男子選手の仕上がりはどうですか。男子よ、いい仕上がりです。女子よりいいじゃん。楽しみですね。うん、男子楽しみ。この3人だもんね、出るの。今回出るのこの3人か。あ、3人しかいないのか。そうだね、確かに。いい流れで来れたんだ。この3人はだいぶ仕上がってきてるじゃん。リクトもいいし、リクトがそろそろやってくれんじゃん。結構チャレンジングな3週間でしたよね。でもなんか形になって最後、うん、最後良かったっすね、うん、形になって。俺3回目800×3 やめたらって言いかけたリクトもあの週ずっとやめたいって言おうと思ってたらしいやりきってよかった。やっぱチャレンジして良かったっすね、うん、やっぱ3回やるの大事じゃん。クスは3回目の3000で垂れてきた。ワンモアチャンス。もう一回あるんでしたっけ。土曜か。最後いい形で終わりたいっす。痺れる。立沢もなんか。立沢は別人だよ。今までで一番いいんじゃない、来てから。へぇ、新田見始めた。新田が来てからは少なくとも一番いいんじゃない。確かに去年の冬も良かったけど、なんかちょっと違うじゃん。うん、なんかまあ5000は走れそうだけど、戦後っぽくない。
戦後の冬新田とやってきたこと、オーストラリアでアルカラのこと、なんとなくうまく融合してきた。楽しみですね。面白いですね。楽しみなのと、そうそう、怖さと、ワンツーして準備としては割ともやるべきことはもうあと調整がないんだ。これで結果出なかったらもう本当に僕のせいです。本当に解散、逃げ出したくなります。